明日は公演だ。なんかすんごく久しぶりな感じする。久しぶりだよね。公演久しぶりな感じするんですけど、あれそんなことない。いや久しぶりだよね。そうだ久しぶりだ。そう先週出てなくて、で週末10月は週末イベントいっぱいあったから、なんか1ヶ月ぶりくらいの気持ちなんですけど、公演頑張ります。そう明日はね公演の前にちょっとお仕事があって、そうだから明日朝早いんですよ。早起きだもう寒すぎて本当に起きるのが大変大変。そう明日はねすんごいお仕事なんですよ。ちょっとお知らせするのが本当に楽しみで、すごいです。明日のお仕事は私もびっくりした。えっちょっと新潟を飛び出してとある場所へ行ってきます。そしてすぐ帰ってくる。公園だからすぐ帰ってくるんだけど、すぐ帰ってきます。仕事楽しいです。すんごくもう全部楽しい。公演も楽しいし、ロケとかもすごい楽しい、うん、楽しい毎日ですよ。確かに髪暗くなった、なんかそんなことないんだけど、うん、暗くなった感じしますね。全然実際に見たらねそんな変わってないんですよ、いつもの私と、うん、私寒いとほっぺがめっちゃ赤くなるの。もうそれがコンプレックスで、今日とかすごい寒かったから、で外出てたからめっちゃほっぺ赤いの。やだこれ、うん、なんかまあでもチークみたいな感じでいいのか。可愛くないよ。私すっごい気にしてるのこれいつも。まあ確かにチークいらずなのか。嫌なの私は、うん、あメイクだと思った。あそっか、じゃあその程度ならまあ大丈夫か。そうこれね実際見ると結構赤くて、うん、気になる。それが可愛いか。それならいっか。じゃあ気にしないあんまり。前髪切った。え、わかる。あの公演スケジュールが11月の分出てったから、あ、お生誕祭来たかって思ったらちょっと直前でちょっとその生誕祭の直前までのスケジュールしか出てなくて、危ない危ない、危うく告知するところでしたよ。生誕祭決まりましたって。そうまだ皆さん知らないので私の生誕祭は、はい、だからまだ知らないことになっているのでね。でも早くできるだけ早く告知はしたいんですけどね、うん、なんか、まあ、特に生誕祭って
1年に1回だし、すごく特別な日じゃないですか。そうで、いつも私を応援してくださる方が集まってくださるので、そう、もうなんか私はこう、なんだろう、もうちょっと早くできるだけね、きっとお仕事の兼ね合いとかもあるだろうから、できるだけ早く告知はしたいんですけど、まあもう少しできっと日程は発表、公式で発表されると思いますので、もうちょっと待っててください。まさかのまだだったっていう、危なかったよちゃんと確認してよかった。11月のスケジュール出ましたって告知されて、あ、告知しようって思ったら、うん、でも本当はもう1ヶ月前くらいに発表したいんですけど、まだ、もうちょっとお待ちくださいまあもうすぐじゃないですか、多分。そう、11月はあれですね、生誕祭いっぱいになりそうですね生誕祭が渋滞しそうな予感、うん、なので、まあ、まだ言えませんね言えませんね。その2日ね、11月の2日はいよいよルヴァンカップの決勝なんですが、国立で、これがすごいことになっていますね。もう私の耳に飛び込んでくる情報がすごくて、まあ、ニュースとか見てたりして、まずまあチケットはもう抽選で、そう、もう取れない、取れるかも分かんない。あと新幹線が足りなくて臨時便がそう出るとかなんとか、こんなことあるんだって。もうそれだけ、ね、新潟から国立へ当日は駆けつける人が多いということなので、いや、どんくらい入るのか気になる、うん、アルビサポどうなるかな、何万とか何万人、うん、ね、なのかな。そう、当日は私オンラインおしゃべり会なので行けないんです、行けないので、新潟から、はい、応援、多分2日ななみ推しの方も結構国立行くというのを聞いているのでそう、もしかしたら国立から中継してくださる方めっちゃいそうだなって思って、うん、あるあるなんですよね、私のところへ来てくださる方で、そのアルビの試合の日が被ると国立から、その何、ミックスワンとか、うん、そう、すごい爆音の中でそうだよオンラインしてくださったり、ちょっと場所移動して静かなところからビッグさんのね参加してくださったり、ね、でもまたすぐオンラインあるのでよかった。その今月はオンラインがね1回しかなかったから、昨日楽しかった、オンラインありがたい。でも寒かったね、一気に寒くなっちゃって、まだ体が対応できてない寒さに
しいオンライン、うん、みんなにと話していろいろ話も聞いてもらって、なんかすごくこう活動の悩みとか、悩みっていうかなんだろう、すごくね心が軽くなる気がして、うん、本当にオンラインありがたいです。そう、土曜日に東京の千葉関東方面行ったんですけど、暑くて、そうで新潟帰ってきたら寒くて、なんかわかんないよね、よくだって私もう暖房つけちゃったもん、この間まで冷房だったよなと思って、暖房デビューです。うん、あったかい暖房でも乾燥するんだよね。昨日もオンラインのその会場、暖房をつけてくださってたんだけど、やっぱ風がなんか当たるともう乾燥して乾燥して、どうしたらいいんだろう。うん、多分ここ最近のこの寒暖差でもすごいやられてて、なんか喉が痛くて、喉が乾燥してるなって感じするんですよ、ずっと。ね、だから暖かくして、寝てはいるけど難しいよね、その風邪ひかないように着込んで暖房もつけてはいるんだけど、乾燥してさ喉やられちゃったらそれもまた風邪ひいちゃうし、難しい。本当冬どうやって過ごしてたっけ去年って思っちゃう、うん、困るよね。で私思い出したんだけど、嫌な記憶を、去年のちょうど今頃10月の中旬から後半にかけて、だから10月去年体調崩してたんですよ。もうそれ思い出しちゃって、うわ去年もこの時期だったわと思って、だからやっぱ私は本当に季節の変わり目、こういう寒暖差が激しい時に本当に体調崩しがちなので、うん、そう今年は絶対にもう体調崩さないようにめっちゃ気をつけてます。R1 を飲みうがい手洗いを徹底して、うん、だからできるだけ体調は崩さないようにしてます。いや昔からこんな感じってわけじゃ全然なくて、そうなんなら本当昔は体調を本当に崩さなかったの。1年に1回崩したらびっくりみたいな。そうなの。うん。たまに1年に 1,2 回熱が出るみたいな感じだったんですけど、なんか20歳超えてからかな。20歳超えてから体調崩しやすくなって、でね、だから去年の今頃は超熱が出て急に、で初めて公演も休んだりおしゃべり会も休んだりして本当に嫌だったんですけど、でも今年の春くらいから
R1 生活を始めてそう R1 のおかげなのかわからないけど、飲み続けてから体調を崩しにくくなったの。そうだから多分自分に合ってたんだと思う。だから続けてます。そうちょうど1年前だよね、あれは確か10月のこのくらいの時期だった気がする。思い出したくもない本当にトラウマ。私トラウマですよ、お仕事休むの。だからそういうことは絶対ないように、ちゃんと睡眠もとって、そう明日は朝が早いので今日は早めに寝る。そう何よりそう体調は辛くあるんだけど、そうお仕事を休むっていうことが一番何より辛くて、うんもうあんな思いはしたくないアマチュア審査員が届くくらいの時。あそうだね、確かに確かに、あそうだった。アマチュア審査員は終わりました。そうあの日っていうか何曜日だっけ、あれ先週か、あ金曜日、先週の金曜日か。そうサインを劇場で書いてたの、うん、劇場の方が集中できる、集中してこうちゃんと書けるから劇場で一人で書いてたんですよ。そうで書いて終わって帰ろうとしたら、そうなんかマネージャーさんがすごい一人でなんかその袋詰めをめっちゃ頑張ってくださってうん、でこれ今ここで帰なんかこれ帰るのか自分って思って、そう自分のサインが終わったからといってこうマネージャーさんが必死にこうやってはいはいはいってやってるのを見て、これ帰れないぞって思ってすって残って手伝いますって私も黒爪をしたんです。そう黒爪して仕分けして、でまあ私先その翌日があったから朝早くて先帰らせていただいたんですけど、うん、そうなの。やっぱさちょっと早く届いてほしいじゃん届くの楽しみだから、私きっとねマネージャーさんも翌日早いから、そうそう私が早いってことはもちろんマネージャーさんも早いから、ああ早いのは同じだもんなと思って、まあちょっとですけど、うん、でもそうああいう作業好きなので、黒詰めもしました自分の生写真も自分でやった。だからもし失敗しちゃってたらごめんなんか袋一つの袋に2枚入ってるんですけどみたいなことがあったら私のせいです、私のせいかもしれない。そこはちょっと
広い心で受け入れてください。あ、テガス間違えちゃったんだな、ナナミン。袋だけ袋だけってことは多分ないと思うんだけど、うん、もし袋だけだったら私のせいだね、でも生写真今回もたくさん書かせていただけて本当に嬉しかったです。あのね、コメントメッセージとかもちょっと楽しみにしててほしいです。もうそろそろ届くのかな、もう届くの、もう少し先になるかもしれないんですけど待っててください。注文しますもう締め切ってるんだ、うん、そうなの、嬉しいですよ。生写真ね、いっぱい描きました。あ、そうだね、生誕グッズは今日ですよね、締め切りが今日で、皆さんゲットしてくださいましたか。これもまた生誕祭までになんとか届いてほしいんだけど、うん、届くよね届くよね、ちゃんと。私そう、あの11月の中でも早い方だから、お誕生日が、だからもう毎年すごいドキドキするんだよ、うん、去年ってどうだったんだっけ、なんかギリギリだったんだよね結構。そう、去年が超ギリギリで、その新潟県外から来てくださった方はギリ受け取れないみたいな方もいて、そう、あ、当日か、そうなんだよ、間に合った方もいれば間に合わなかった方もいてで私結構それあの、そうそう、そうだ生誕グッズの件結構あの私ちょっと生誕祭には届いてほしかったから、そうそう、あ、そうで、そう電話来たんだよね、そうだ思い出した、1年前のこと、うん、さあ、あとちょっとあのね、そう去年そうだ、いろいろあったんだ、なんとか届いて、やっぱ生誕祭にその今年の生誕グッズをこう着てもらうっていうのがすごい嬉しいからそうそう、だからあのどうにかしてくださいってお願いしてたんですけど、そのですごい去年ギリギリになっちゃったから、うん、で今年はそうならないように、去年みたいにならないように、あの
いいなって思ってたけど、ちょっと今年もねギリギリになりそうなので、またスタッフさんに言ってみようかな。ただ大丈夫そうですかねって。なんでだろうね、また去年みたいになっちゃうかもねうーん、私がもっと遅く生まれればよかったのかうん。ねえ、やっぱ生誕祭って特別だから、届いてほしいな、なんとか。どうしよう届いてほしい、どうか、まあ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 、これは多分今言っても仕方のないことなので、はい、多分私ももっとこう9月とかの時点で言っとけばよかったってなるから、書かなくていいですか、そろそろ生誕グッズの時期ですよねって、多分こっちからもっとグイグイ言えばよかったのかな、とかも思っている。そうだね、劇場で受け取れたり、劇場受け取りがいいかも、これはきっとどうにかできることだから。そう、このどうにかできることだ、これはきっと。もっとね、早め早めにこう提出とかねできたら。いいことなのでこれは11月に限らず、まあ、12月から、全然そう、自分の誕生月じゃないけど、そう、でもこういう11月の7日とか、早めに誕生日が来るメンバーもいると思うので、今後そう、私がこう言われてた締め切りは守ったんですけど、でも多分その締め切り自体をもっと早くする対策、いろいろ誕生日までに間に合うような対策は絶対取れると思うので、まあ、今年の生誕祭誕生日までに間に合うというのは、間に合ってほしいなっていうのは願ってはいるんだけど、そう、でも今後ね、どうしたらいいか、そう、もっと今よりも1ヶ月早く動くとか、
をしていった方が良さそう。だってやっぱ1年に1回ですので、これは大事なことだと思う。でもその生誕グッズのグッズはフローラが、そのグッズはあれですよ、外の何外注っていうか、グッズのその会社の方がいつもやってくださってるから、だからね、どうにかどうにかどうにか間に合うようにしていこう。これから私もできることがあればやります。メンバーに催促するとか。そうだからこそ、そのフローラじゃないから、そんな私が何か言えることでもない気がするんだけど、何か事情もあるかもしれないから、でもできることはやっていきたい。間に合うよ、間に合う間に合う、大丈夫、間に合うと信じてます。確かにそうなんだよな、誕生日はもう決まってるからね毎年。そうなんだよ、生誕グッズ問題はやはり今年も起きてしまった。まあでも大釜ありますし、11月は11日の大釜、まあもう大釜にはお揃いしたいな、みんなで。お釜はお揃いしたい。11日は大丈夫だよね。お釜でお揃いしましょうね。私も1日生誕ティー切るので、オオカマはもうね完売してるんですよ。嬉しい嬉しい、ありがとうございます。でもオオカマが終わるともうオフラインないんだねって思うとめっちゃ寂しい。追加しよう。追加したい、追加希望。オフラインね、もっともっとやりたくない？オフライン、ハイタッチとかどうですか？ハイタッチ追加とかどうですか？ハイタッチまたやりましょうよ。そうで11月の2日の、そう2日のですねオンラインがもう完売が増えているみたいで嬉しい。23歳ラストのオンラインです。またすぐにあるのが嬉しい。
やーありがたいです、すごく楽しみね。オンラインもこういった完売が複数出るってすごいことだよね。うん、ありがとうございます。本当に今回のおしゃべり会はまずすごいのが、オフラインの初日とこの最後の日2日間全完売したっていうのがもうびっくりですよ。本当にみんなすごいよ、これすごいことだと思いますよ私。うん、そう、初日のあのハイブのあの列の長さはもう一生忘れないです。やっぱ完売するってすごいんだなって思いました。あ、田辺先生だ、ブースティー、ね、なんでこのニグマルって何ですか。誰が命名したんだろう。田辺先生はブースティーのファン祭り来てくださってました、ありがとうございます。イグマルって何。リカさんだ、どういう意味なんだろう。にぐまる、にぐまるにぐまる、また名前が変わってますけど、でもハイタッチ会はいなかったな、先生。うん、ハイタッチ会はいなかったよね、みんな。なんでだろう。ああ、HKT さんのとこ行ったのかな。確かに。レーン並んでたら笑う。私もだよ、見てないよねハイタッチで。いやもうブースティー、そうブースティーファン祭りの終えてからあの HKT さんの新曲にドハマりして、僕はやっと君を心配できるがもう大好きになって超リピートしてます最近。すごいいい曲、うん、ダンスもいいしミュージックビデオももう何回も見てる。あとやっぱりいい曲だなと思ったのが、君とどこかへ行きたい、最後本編の最後に2日間ともメンバー全員で、うん、披露させていただいたんですけど、君とどこか
対行きたい。最高にいい曲だねあれ。一回だけ劇場、 MGT 劇場で披露したことがあって、あの曲。テラヒナの卒業公演かなでやったことあったんですけど、いやその時もいい曲だなって思ってたけど、改めてこれは神曲だって思った。そうやったことあったんです実は。でもあれサビ、あの歌ってサビが2パターンあって、振り付けが。で今回ブースティ祭りの方はまた別の方の振り付けだったんですけど、水穂選抜の方、そう振り付けだったので、まあ、サビは覚え直したっていうか、また新しく覚えたんですけど、そう。いや君とどこか行きたい、もうやりたいな NGT で。そう、燕選抜の方の振り付けをやってた、あの時は卒業公演の時。私思ったんだけどさ、あの思い出いっぱい公園でなんか電車ブロックみたいなのやらないですか、 やりませんか。そう、これ明暗だと思うんですけど、君とどこが行きたいと大人列車、これはマスト。でも義古伝は、義古伝やったことあるからね、そう最初の方に。だからそこはあの君どこと大人列車でお願いします。これめっちゃ良くない、うん、もうさ季節ブロックとかじゃなくてさ、イベントブロックみたいな感じにして、何でもありみたいな。もっとあの今は季節ごとに変えてるけど、もっと頻繁にコロコロ変えて、あの電車ブロック、そう、あそうだよ、ロックブロックやったじゃん。私このブースティファン祭りの最初、セトリが送られてきて、でまだこの曲にどのメンバーが参加するっていうのは書かれてない状態のセトリが一回送られてきたんですよ最初に。そうで、そこに大人列車が入ってて、私大人列車大好きなの、もう本当に大好きで大人列車。だから大人列車できるんだ、もう超嬉しいって思って、私うわーこれ超楽しみだな、ブースティファン祭り楽しみ楽しみ楽しみって思ってたら、いつの間にか参加メンバーがその若手になってて、そういやマネージャーさんに言われたんだっけな、そう大人列車は若手の子たちがやりますって聞いて、もう私膝から崩れ落ちましたよね。はあ、いやーできないって、うん、ほんと結構本気でショック受けました。大人でしょ、入ってないだから、本当に本気で優派になって出ようかと思っちゃった。優派のモノマネしながら出ようかなって思ったくらい出たかった。大人列車私がやります。
大人列車僕はまた乗れぬまま。ダメか。まあまたいつか大人列車をができる機会があったらいいな。あれだよね、サメカツァでもやってたんですよ一瞬。実はそう、サメカツァの公演と瀬戸入りしてた大人列車、こういう裏話がありました。そう、あと私あのウィンクは3回もうすんごいやり大好きで、ウィンクは3回できるかな、できるかなって思ってたけど、背取りには入ってましたね。そうでも HKT さんの披露曲でした。ウィンクは3回良くない、うん、大好きなんですよ。あーもう柳瀬さんの話していいですか。ちょっと柳瀬さん良すぎる。私柳瀬さんなんか、うん、逆に話しかけられなかったんですよ今回。柳瀬レイヤーさん、なんて言うんだろう、まあもちろんすごくこう何な、何なんだ、花があるというかカリスマ、カリスマ的な、あのすんごい私が好きそうな感じのそうオーラがすごいですよね。私そのオーラがすごくて逆に話しかけられなくて、うん、私のすんごい好きな感じですね。うん。そうだからさ、なんかヒロカッピーがすんごいもう仲良くなってて、ちょっと羨ましいなって思っちゃったもん。そう。私もお話ししたかったな。まあ、いつかまた会えたら今度は、うん、伝えたいなって、好きですって、うん、本当に私が好きなアイドルでした。そう、あの新曲の一番の歌割りの歌った後のこう吐き際が好きで、めっちゃ細かいとこなんですけど、そうそうそう、柳瀬さんが歌一番歌う歌った時の吐き際、吐け方がめっちゃいいんですよ。すごい輝いてましたね。いや皆さん輝いてたんですけど、
そう、あとはあとですね、もがみさんの話もしたい、うん、いや美しすぎんか、本当にびっくりしちゃった。だからもう卒業を、そう発表、卒業発表があって最近、いやめっちゃくちゃショックですよ、うん、もがみさんとも写真いただいたんですけど、なんかそのもがみさん1日目は全然お話もできなくて、あんまり写真も撮れなかったんですけど、2日目でも、まあ、もがみさんと写真撮りたいなっていうのはもうずっと思ってて、それで2日目に、あの2日目のね、2日目もライブ前とかライブ始まってからは全然話せなくて、なんか会えなくて、そうでライブ終わりに、なんかみんなでライブ終わりはすごいみんなでこう何一つのとこにたまって写真撮影タイムみたいなのがあったんですけど、でもがみさんいなくって、あタイミング逃したかシュンみたいな感じで、こう自分の楽屋に戻ろうとしたら、したらですよ、もがみさんがいらっしゃって、そうでなんかお互い目があって、あみたいな、あみたいになって、そうで、あのでそれと同時くらいに写真いいですかみたいになって、えちょっと待って、向こう、いや私はすごい写真撮りたいってずっと思ってたけど、向こうも、もがみさんもそう思って いたのかみたいな、超嬉しくて、そう私も写真撮りたかったですみたいな、恋始まるかと思っちゃった。写真撮って、そう、その後 もう結構ずっと話してました、うん、そうそうそう、え両思いみたいな、うん、そうそういっぱい話しましたよ。なんか直視できないんだよね、美しすぎて何かね、こう野上さんにはすごいサーヤ的なオーラを感じていてですね、超絶美人なのにすごい話しやすいというか、この人絶対優しいやんみたいな、そういうサーヤ的な雰囲気を感じるんですよ、うん、こんなに美しいのに、うん、めっちゃ話しやすくて、そうで2日目にあの君はもっとできる、もう HKT さんが披露されてたじゃないですか、そうで君はもっとできるのセンターをもがみさんされてたんですけど、私君はもっとできる終わりにその仕切りの MC があったから
私一人だけその他の NGT メンバーと違う場所で待機してたんですよ。そう、入っていく場所が違ったから。だから私がその待ってた時にちょうどもがみさんも一人だけそのあのなんていうのあれ入り口そのど真ん中ステージのその後ろの入り口があったんです。一個そう開口みたいなセンターの開口があって、そっからもがみさんも君はもっとできるで出てく感じだったんですけど、私も実はそこ行ってそっから出てく予定だったから、私心配性だからもう2曲前くらいからそこ準備してて、そうで君はもっとできるの前にもがみさん一人でずっと歌の練習してて、そう歌い出しの練習、君はもっとできるの歌い出しほんとずっと練習しててダンスとかも直前までもうその姿見てなんてなんて素敵な人なんだって思ったそう、すいません、なんかマウントみたいになっちゃってステージ裏の、いやあーすごいそういうこういうところも好きだなーとか思って、でもう一個あるんだけどいい、あの次地頭絵さんの話なんですけどいい聞いていいでしょ聞いてよ私の自慢話。地頭絵さんとは1日目と2日目のそのオープニング曲でトロッコを一緒に乗らせていただいたんですよ。地頭絵さんと私のトロッコ、私今までこの6年か7年間トロッコ一回も経験したことがなくて、私からしたらもうトロッコってもう夢のような乗り物なの、憧れの。そうで、なんか初めてだったからもうトロッコのこと全然分かんなくて、そうでそれになんか地頭絵さんと2人で乗るっていうもうそんな経験ないじゃないですか。だから緊張しちゃって多分私トロッコのすごい端の方にいたんですよね、きっと。自分であんま覚えてないけど、で出発前トロッコ出発前私が多分端の方にちょこんって座ってて、そしたら地頭絵さんがこう私を真ん中に なんかこう連れてきてくださったんです。そっち危ないからってスッスッてはっ今私を真ん中へ寄せてくださった。私はまずそれでもう1日目のそのリハーサルで地頭絵さんに落ちました。はい、うわ優しいみたいな好きってそれでトロッコを動き出して最初の1曲目ってこうカメラに1人ずつ抜いてもらう、名前出て大塚奈々美顔みたいな時間があるから、あれすごい歌ありでちゃんとどこでカメラ割りが来るかっていうのを決まってるんですよ。そうで最初 HKT さんのトロッコ組のカメラ割りがあって、次 NGT のトロッコ組のカメラ割りだったんですけど、最初トロッコ動き出してトロッコこうあるとしたら、こっち側に地頭絵さんいてこっち側に私いたんですけど、カメラがこっち側だったから、何トロッコこう動くとしたらここにあすいません先端恐怖症の方、ここにカメラがあったんですよ。そうだから
地頭絵さんがカメラ割り終わったら自然と私をそっとカメラの方にカメラ側にまたこうエスコートしてくださって、だから途中で入れ替わってるんですよ私たち。実はこんな気遣いもしていただいて、私がカメラで抜かれやすいように地頭絵さんが自分のそのカメラ割り終わったらスッって入れ替えてくださった場所、あ、こういうことかと思っていや本当になんかやっぱこれはそのなんかと何やっぱすごい勉強になったというか、こういうことかって、うん、いやこれすごくない？できないよこんなことを私はと思って、そう勉強になった。多分こういうことが自然とできるのが本当にすごい、うん、うん、私あと1曲目のあの NGT48 HK1 曲目に私感想で煽る部分があったんですよ。そうで感想での煽りが3人くらいいて、3人煽る人がいたので、なんかタイミング、その煽るタイミングがいまいちつかめてなくて、本番そのリハーサルまで、現地リハまでなんかレッスン上でリハーサルした時にその演出家さんにここで煽ってみたいなのはこう指示いただいてたんですけど、実際に本番もうすぐリハ音でやるってなった時にどこで煽ればいいか分からなくて、うん、そう現地ついていきなりもう割といきなりすぐ通しだったから、あれ私感想どこで煽ればいいんだと思って、すごい一人でめっちゃ不安になってたんですよ。でこういうのって誰かになんか多分自分の煽りのタイミングの問題だから誰かに聞くのもなと思って、そうでずっと一人で不安になってたんですけど、そしたらですよ、豊中さんが私を気にかけてくださって、でなんか感想の煽りのタイミングが分かんないんですって言ったら確認してくださって、豊中さんがその場で、私はここでこの子はここだから多分この感想の直前の 2-8 が私の煽りだと思うって言ってくれて、そうで、うわもう本当にありがとうございます思って、ちょうどねその直後に、まあ、曲でリハーサルしたんですけど本当にそこだったんですよ私の煽りが。だからバッチリそこで煽れてちゃんと、リハーサル本当に大変だったし、お互いいろいろ自分のことでもだけでもいっぱいいっぱいだろうに、こんな私の、ね、別のグループのこんな私のことまで気にかけてくださって、でもすぐこう確認して解決してくださって、こういうことかって思っちゃって、なんか私もこういう人になりたいと思った。ちゃんと周りを見てね、困ってるメンバーとか後輩がいたらすっとすぐに手を差し伸べられる人になりたいなって思ったし、だから今回のこのブースティー祭りはそういう面でもすごく勉強になりました。HKT さんとご一緒させていただけて、うん、ただこう
話して仲良くなってってだけじゃなくて、本当に勉強になること、ためになることをいっぱい教わったので、すっごく収穫がたくさんあった2日間でした。3日間か、リハも含めた。こうなんなきゃダメだなって思った、自分も。本当にリハーサルは大変だったけど、本当に大変だった、本当に大変だったけど、でもやっぱ大変だった分、本番ってすごいいいものになるし、頑張った分だけすごい、ね、楽しさも何倍にもなるんだなって思った。にしても大変だったなにしても大変だったけど、本番楽しかったから、ね、またやりたいなって思いました、すっごいいい経験になったな、そうだね、ちょっと次はもうちょっとリハ期間欲しいなっていうのは全メンバーが思っていると思う。そうそうそう。ね、またやろう、絶対。またやりましょう。なんかさ、そう、本当にリハ大変だったけど、でもこのイベント終えて、そのファンの皆さんがもうめちゃくちゃ喜んでくださってて、神目だった、絶対またやってほしいっていうのを見て、もう私のその大変だった期間すべて報われた気がしました。あ、頑張ってよかった、本当にそう思ったよ。私もしまた HKT さんとこうやってライブができる機会があったら、もう次はもっと成長した自分でこうライブに臨みたいなって思いました。ね、ハイタッチもあったし、いい話だったねちょっと最初不安だったでしょ、また大塚があのオタクになってるわって思ったでしょいい話なんです、これは。あーと、冷え性、この末端冷え性は本当に直さないとまずいというのが分かりました。めちゃくちゃ冷たい手が何回も言われました。手冷たくないってそう、これ治るの分かんない直す努力をしたいと思った。が冷たすぎて自分の、そうそう、なんでだろう、足の指もめっちゃ冷たいですよ今。でも今手はあったかいんだけど、でも昔から冷え性なんですよね私。そう、末端冷え性、こうしっかり温めていきたいと思います。
じゃあちょっと話が話に熱くなってしまいましたが、私はそろそろお風呂に入って寝ます。今日もギフトもたくさんありがとうございました。すごい楽しかった配信、ありがとう。配信してよかった。明日はもう配信したいけどできるか分かんない、今私も自分でブースティーのことを振り返ってより頑張ろうって思いました。もっと自分もグループのためにできることをいっぱいあると思うしね、頼もしい、頼りになる先輩になりたい。いい話ができてよかったです。いい話っていうか、まあ、本当にその HKT のメンバーさんが素晴らしいんですけど、本当素晴らしすぎて、じゃあランキング読みます。さん、ありがとうございます。13位、みちおちゃん、ありがとうございます。12位、はる、ありがとうございます。11位、トット、ありがとうございます。10位、ラーメンマン、ありがとうございます。9位、ハードチューンやす、ありがとうございます。8位、 NGT49 カズ、ありがとうございます。7位、クラゲ、ありがとうございます。6位、山あり、ありがとうございます。5位、りょうすけ、ありがとうございます。4位、たかのん、ありがとうございます。3位、おとぼけ、ありがとうございます。2位、日焼け、ありがとうございます。そして1位、みったん、ありがとうございます。ありがとう。また配信します。じゃあ明日はお仕事して公演頑張ります。またね。